コーキングっていう言葉の由来はもともと木でできた樽などに薪っていう木の皮をですね詰めるコークですね、コルクの目があれがコーキングの元だそうです。で、いつ頃だったかな、日本で初めてシーリング剤が開発されたのが1966年ぐらいの横浜ゴムだったかな。